まあ要は源流でしょう。
船も盛り上がってたもんね。今まで景気だったよ。誰も死んでない。越後民の大好物です。42番とやるんだ。もう集まってますよ。レジェンドたちが。レジェンドたちが見える？見えますよ。見えます。回転。全国から集まった方ですが、走りの離れを持ち込んでまいりましたので、どうぞご期待ください。この列車の花には、日帰りから海外旅行で、ハードルのをご提供します。ブラックエリーの取引会社の提供でお送りしました。